ロットルパサー、よろしくお願いします。僕の2番人気13番エルコンドルパーサー、1番人気こそ譲りましたが素質は負けていませんよ。芝のコースで力を十分発揮できそうですね。ゴーゴー。美しい青空が広がる東京レース場、ターフも絶好の両馬場になりました。下克上は起こりうるのか。エルコンドルパサー、注目株の馬娘だ。人気と実力を兼ね備えたシンボリルドルフ、真っ向勝負に注目だ。各馬娘ゲートに入って体勢整いました。スタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはシンボリルドルフ15番10番、期待通りの結果を出せるか。1番人気シンボリルドルフ、長丁場のこのレースですが、14番早くも先頭に躍り出た。先頭から大きく離されて2番手はシンボリルドルフ、1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。14番快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのは14番、このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはシンボリルドルフ、さらにはエルコンドルパター、1馬身差10番差がなく9番、1馬身離れて11番、さらに外18番、すぐに続いて16番、それを見るように6番、そしてその後方には4番、さらに15番、そのうち並んで7番、さらに内2番、さらに外から17番、さらにそのうちからは3番、そして外目を突き出しては5番、向こう正面に入って先頭から進撃までおよそ10馬身、順位を振り返っていきます。14番、まだリードをキープしています。続きましたエルコンドルパター、1馬身差18番、その外並んで16番、5番、10番、少し後ろから9番、その後ろから11番、外から行くシンボリルドルフ、少し後ろから15番、7番、並んできた。外を通りまして17番、すぐに続いて2番、さらには6番、それを見るように4番、あとは3番、残り 1000m を通過、その後1番、後方2番手に5番、12番、最後方からのレースになりました。意気揚々と先頭行きますエルコンドルパター、どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません、一息つけるといいですが。大欅を越え4コーナーへ、まだ1馬身以上の差があると、ここから捉えることができるのか。勝負は最後の直線に持ちかされた。まだ差がある、ここから先頭を捉える子は出てくるのか。シンボリルドルフ、ここからだ、見て待って。最終コーナー、最初に立ち上がったのはエルコンドルパター、栄光まで400、エルコンドルパター、強い、強すぎる、完全に抜け出した。食い下がるシンボリルドルフ、エルコンドルパター、先頭はエルコンドルパター、これは強い、残り200、強い強い、先頭は変わらずエルコンドルパター、エルコンドルパター、足色は衰えない大楽勝だ、エルコンドルパター、ゴールイン。圧巻の走りでレースを制した。苦しかったこのレース、最後の最後に笑ったのはエルコンドルパター。2着シンボリルドルフ、3着に入ったのは17番